レッスンに対する意気込み、でもまだどういうことをするか分かってないので、楽しくできたらいいなって思います。どうなんでしょう、まだ好きではあります、音楽。はい、頑張ります。皆さんこんにちは、近野彩香です。この間ギターを購入しまして1回目のレッスンに来ました。早速教えていただく先生をご紹介したいと思います。カズ先生です、お願いします。近ちゃん、よろしくお願いします。お願いします。はい、では早速ギター買われたということなので、はい、じゃあギターを持って、弾いていきたいと思いますが、はい、どんなギター買われたんですか？こういうギター、はい。ここがすごい可愛いなと思って私、見た目で買いました。はいはいはい、最初見た目大事です。はい、やっぱ好きな、うん、気に入ったギターだと触りたくなるので、うんうん、近くに置いてもらって、はい、できるだけ時間があったら触るようにした方が、スムーズに上達するので、はい。はい。じゃあ早速ちょっとギター持ってみましょうか。はい。じゃあまず、ちょっと何も言わないのでギターこう持ってるイメージでちょっと持ってみましょうか、構えてみましょうか。はい、うんうん、正解ですねやった、はい、このフォークタイプのギターは右足に乗せます。はい、なので正解だったんですが、はい、はい、ここから実際にこううまく弾けるように弾きやすくするためのフォームっていうのもちょっと、覚えていきたいと思います。で、はい、まずここのくぼんでるところ、これをしっかり右足に乗せます。そうです、そうです。ギター弾いてる人のイメージでこう足組んでるなんかイメージってあると思うんですけど、はい、あれ実はカッコつけてるわけじゃなくて、足の位置が低いとギターの位置が低くなって弾きにくくなってしまうので、足を組んで、足組むと足1個分高くなりますよね。なのでこういう風に足を組んでギターの位置を上げてるんですね。はい、一回ちょっと止めますか。はい、そうです、そうです、そうです。うん。はい。そうするとどうでしょうか。ああ、確かに。ちょっと。はい。上がった、はい。ちょっと上がったと思うので、はい、まあ足組んで高さを出してあげる。うん、これをサポートするのにストラップっていうのをつけます。はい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 、つきました。はい。はい、そうしたらこれを、こう、首の後ろに回してもらって、はい。はい。つきましたか？はい。はい。それでは、次はチューニングしてみましょう。はい。チューニングは、このギターの弦の音を、合わせることを言うんですけれども、結構チューニングが狂いやすい楽器なんですね。うん、なので必ず、弾く前にチューニングをして、音をちゃんと合わせてから、弾くっていう風にしましょう。で、実際、どうやってチューニングをするかというと、基本的にはこのチューナーっていうのを使います。チューナー。さっき持ったピックで6弦、一番上の弦を鳴らしてみましょう。うん。はい。こう鳴らすと、6弦は E という音に合わせるんですが、はい。E、表示はされてますが、このメーターがちょっと左側に寄ってますよね。うん、はい。これを、このペグというのを回して真ん中に持っていきます。で、もう一回鳴らして、で、こういう風に真ん中に来たら音が合ってるっていうことになる。うん、で、はい、同じように、5弦鳴らしてみましょうか。はい、できました。じゃあ今度は1弦行ってみましょう。一番下の弦。で、これは E の音に合わせます。E、はい。うん、まあE のちょっと低いので、また同じように入れていって、真ん中に。はい。はい。うん。で、最初はそんなにこう、きっちり真ん中じゃなくても、ある程度真ん中で、うん、大丈夫です。まあ、音揺れてるので、こう、今もやってて、こう、なんかちょっと行ったり来たりみたいなあったと思うので、はい、まあ、ほぼ真ん中に行けば大丈夫です。はい。はい。それでは、次、コードの方行きましょう。はい、なので、このまあ、簡単に言えば、この真ん中を押さえるっていう形なので、ここ1、2、3フレット、そう、そこです。はい。うん。
と押さえて、今度中指、中指が4弦の2フレット、1個下の弦の1個隣のフレット、もう1個上、ここ、はい、そう、はい、うん、で人差し指、2弦の1フレット、ちょっとここをこれ押さえるのが大変かな、ここ、うん、そう、あ、中指をもう1個、そう、はい、はい、一回これで試しにジャランって鳴らしてみましょう。うん、うん、もう一回下まで、うん、はい、で出てる音もあれば、はい、まだちょっと綺麗に出てない音もあるので、はい、それをちょっと一個ずつ確認して、音が出てないのがあったらそれを出るように押さえていけるようにするともっと綺麗になるので、はい、はい、一個ずつ確認したいと思いますが、3弦と1弦音出てなかったですよね。でも3弦と1弦って押さえてない弦、はい、なので、ちゃんと押さえられてないわけではなくて、他の指が3弦と1弦に触れちゃってる。はい、で意外にこう押さえる弦に、意識がいってしまうんですが、実は、結構押さえてない弦っていうのが大事だったりもするので、指を立てるようにします。こう。うん、そうそう。では次に、F というコード。はい。やってみましょう。人差し指を1フレット。はい。の1弦から6弦まで全部押さえます。1弦から6弦。はい。はい。で、はい、今度薬指が5弦の3フレット。5弦の3フレット。うん、1フレット開けて、はい。で、その下に、小指、はい、薬指の下に小指。ここ、あ、そうそう、そこそこ、はい、うん。で、中指が3弦の、あ、違う、3弦の2フレット。3弦の2フレット?そう。うん、形、押さえてるところは大丈夫。で、実際鳴らしてみると、はい、おー、あ、入りは6弦はここは合ってる、うん、というコードです、基礎練習を覚えましょう、はい、で、練習自体はすごい地味なんだけれども、1弦の1フレット人差し指で押さえてみましょう、はい、でこれ鳴らしてみましょう、うん、でこの時親指はさっきの F みたいに、そう、下げましょう。で、次、隣の、1弦の2フレット。今度は単音で。単音?うん。一個ずつ。コードみたいにジャーンではなくて、そうそう。で、そのまま薬指で1弦の3フレット。うん。で、小指。できれば指を押さえたまま、1弦の4フレット。うん。はいはい、そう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 。これさっきのあれ、押さえる場所と一緒で、小指が今、最初は、こっちの方にあったので、これを、まあ、頑張って伸ばして真ん中の方に。はい。はい。で、今度それを2弦でやってみましょう。上の弦で同じように。こういうふうに。うん。で、親指をもうちょっと下げて。そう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 。で、これで。もっとこっち?うん。そうそう、はい、真ん中あたりで。で、これも最初は指が開かないので、まあ、開かせる練習も含まれてる。うん。ここ。ここ。ここ。うん。難しかったら最初はこう、一本ずつでもいいので、うん。うん、そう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 。じゃあ3弦、もう一個上。じゃあ最後、6弦。はい。親指の位置は気をつけて。ここ?うん。はい。で、中指。薬指。で、最後、小指。
そうそうそう。うん。中指が。でも小指以外は結構綺麗に出てたので、うん、小指の位置だけ気をつけてやってもらって、はい、あとはやっていくうちにどんどん指も開くようになったりとか、しっかり力入れて抑えられるようになってくるので。はい。これを宿題にします。はい。はい。これをやりつつ、まあ、今日ちょっとやった、C とか。C。うん。F も結構良かったので、はい、F とか。F、はい、うん。っていうのが、もう少し綺麗に出るように練習をしてみてください。はい。はい。それでは、じゃあ今日はここまでにしましょうかね。はい。はい。お疲れ様です。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。初レッスンは楽しかったんですけど、やっぱりコードを押さえたりとか、あの弦を押さえるのが難しくて、それがやっぱり課題だなと思いました。宿題がちょっと難しくてというか、手が開くようになるかがわかんないので、練習はたくさんしようかなと思ってはいます。次回のレッスン、でも次回のレッスンまた何やるかわかんないので、とりあえず今日出された宿題をできるように練習して臨もうかなと思います。というわけで見ていただいてありがとうございました。次回もお楽しみに。バイバーイ。